はい、こんにちは。フットボール指導者の文也です。今日はですね、フットサルのポジション解説第3弾ということで、前回前々回でピボとアラの役割に関して説明していきました。でそちらはあの動画の方もすでに撮っておりますので、概要欄の方をご覧ください。で今日はフィクソというポジションの解説をしていきます。まあダイヤ型で言うと、まあピボがこう攻める方のフォワードみたいなポジションで、アラが、まあ、ミッドフィルダーみたいな感じですかね、サイドのポジションで、フィクソはこのディフェンスのポジションになります。で、まあ、サッカーで言うとボランチのようなポジションと思ってもらったらいいかなと思います。で攻撃の起点になったりとか、守備の要になったりとか、まあ、いろんな、ね、タイプが、サッカーのボランチもそうだと思いますが、フィクソにもいろんなタイプがあるんですけど、まあ、攻撃参加していく、フィクソもありますし、まあ、いろんなタイプがあるんですけども、その辺のね、フィクソの、まあ、まあセオリー的な一般的な役割っていうのを今日は説明していきたいと思います。まあ、主に今日は攻撃の役割と守備の役割っていうことで、お話しさせていただきたいんですけども、攻撃の役割は、まあ、大きく2つ。1つは攻撃の起点になること。まあ、後ろでボールを回してる時にピボにリズムを変えてダイレクトでボールあったりとか、まあ、ボランチからフォワードにボール供給したりとか、でサイドの選手ね、裏取ってるんやったら裏狙っていくとか、ドリブル仕掛けれる選手やったら出してドリブル仕掛けれるような ところに供給していくとか、そういったね、フィクソは攻撃の起点になるっていうことが重要になります。でもう一つは攻撃参加していくことですね。特に、サッカーのボランチ以上にフットサルのフィクソではやっぱり自分がフリーランしていったりとかすることで、攻撃参加して得点に絡んでいくっていうことも、やっぱり大切になってきますので、で特に動きとして意識する部分としては、絶対ねここのポジションやった時に最初絶対みんな言われるんですけど、抜けろ抜けろってめっちゃ言われることあると思うんですね。多分皆さん経験があると思うんですけど、でまあただね、全て抜けるのではなくて、抜けた方がいい状況と抜けない方がいい状況っていうのがあるんで、まあ今日はまあ一つの例ですけど説明していきたいと思います。もう僕も昔あのフットサル始めた頃、とにかく抜けろ抜けろって言われるんで、ここでボール持ってパス出したら、じゃあ抜けろみたいな感じで言われるんで、とりあえず抜けてたんですけど、あでも状況によるんで、特にまず抜けないといけない状況としては、やっぱりプレスがかかってる時、ここにパス出しました、プレスかかってる状況で前に抜けずにここにねこのままいるとどうなるかというと、プレスかかってます。でここの相手のピボの選手は逆サイドのこのパスコースをおそらく切ってきます。で切ってきた時に、味方のここの選手パスコースに今どこがあるかというと、もうここしかないですよね。でも完全にはまってる状態で出した時に狙われて、もうはいはまりましたっていうことになってしまうので、こういう状況では前に抜けていきます。で抜けるとどうなるかというと、この選手おそらくついてきますよね。ついてこなかったら間でもらったり、パラって言ってね、こう縦を取ってここでもらったりできるので、ついてこなかったらそれは OK ですね。 でもおそらくついてきます、抜けたら。でついてきたら逆サイドのね、アラの選手のスペースが抜けたことによってできるので、ここにパスを出すことができます。でまたはここすごい狙ってきてたら、逆の相手のアラの選手が狙ってきてたら、どこが開くかというと、ピボの選手のここのコースも開いてきます。はい、もう最悪どこも出せないわっていう状況やったら、キーパーに逃がすこともできます。ただこれ、この選手が残っているとキーパーにも出せないですよね。ですので自分のね陣地でプレスがかかってる時は抜けた方がいいよっていうのが一つあります。で抜けない方がいい状況としては、あまりプレスがかかってない状況で、特に相手コートとかで自分のチーム、ドリブラー、まあ一人ぐらいね、おそらくいると思うんですけど、ドリブラーがここでドリブル仕掛けてる時に、ここで抜けてしまうと、取られたらもうカウンターでぽっかりここ誰もいませんっていう状況になりかねないので、チームのドリブラーがドリブルを仕掛けるような時は残っておくのがいいと思います。その方がね、この選手も安心してね、ドリブル仕掛けることができると思うので、取られても、まあ、最悪とりあえず1人はいるっていう状況を作れるんで、
抜けた方がいい時と抜けない方がいい時があるっていうのは、覚えておいてもらったらいいかなと思います。はい。で、まあ、守備の方ですね。守備の方は、役割は、まあ、大きく3つで、カバーリングで、2つ目は相手のピボを抑えるっていうことで、3つ目は指示ですね。でこの3つがあります。で、まあ、簡単に説明していきます。カバーリングは特に相手のアラの選手がこれドリブルとかでサイドで仕掛けるときに抜かれた時のカバーリングとかを考えたポジションを取るっていうことですね。はい、これが一つ、ここで突破されたらカバーに入っていく。で、自分のいたところには逆アラの選手がね、前回ね、アラの役割として逆サイドのカバーをするっていう話したと思うんですけど、そういったバランスを取って守備をしていきます。で、もう一つピボを抑えるっていうところですが、相手がね 3-1 システムとかしっかりしたピボがいるときは、やっぱりここの選手にまずは簡単に当てられたくない、収められたくないっていうところがあるので、この選手と駆け引きをして、結構フットサルであまり良くないのはずっと後ろについてしまうっていうディフェンスをすると、ここに簡単に入ってしまってもう前進されてしまうので、相手の横もしくは前っていうのを取れるように、ここの選手とですね駆け引きをして簡単に当てさせないっていうことが、必要になってきます。で、当てられた後も、自由にさせないっていうところをね、意識して簡単に、あと反転シュートをね持ってるピボの選手とかやったら、その反転シュートをさせないっていうところも必要になってくると思うので、ピボとのやっぱ1対1っていうところは練習を積んでいった方がいいかなと思います。はい。で、最後指示ですね。指示は特にやっぱピボの位置を教えてあげることが重要になると思います。例えば自分のピボの選手がフットサルで、やっぱここのピボの選手がこう少し動くことでパスコースが空いてきてしまうので、ピボの選手の位置を教えてあげて、自分のチームの、ピボのディフェンスの位置を修正してあげる。で、ここに出た時も相手のピボが縦に流れているのか中でもらおうとしているのかっていうところを見極めながら、アラの選手に中を切らす、縦を切らすっていうところを指示を出していく必要があると思います。あとはやっぱり、はめれるタイミングですね。寄せてみんなでねプレスをかけていくタイミングとかをしっかり指示を出していくっていうことが、重要になりますので、指示っていうところはヒクソに必要な要素になってくると思います。はい。っていう感じでまとめますと、攻撃の起点になるっていうことと、抜けたり、まあ時には抜けずに自分の、ね、ポジショニングを考えながら、まあでもやっぱりサッカー以上に攻撃参加をしていくっていうところは意識していく必要があると思います。で、守備面ではカバーリングっていうことと、相手のピボを抑えるっていうこと、そして指示を出していくっていうことが、フィクソとして重要な役割になってくると思います。ということで、今日はフットサルのポジション解説ということで、今日はねフィクソのポジション説明役割を説明していきました。ということで今日は以上になります。ありがとうございました。参考になったと思われた方はチャンネル登録していただけたら嬉しいです。最後にねグッドボタンの方もポチッと押していただけたら、僕のモチベーションにつながりますのでよろしくお願いいたします。また、質問やね相談などあれば、コメント欄もそうですし、あと概要欄に LINE の方も貼っておりますので、そちらからご連絡いただけたらと思います。あとあの SNS、Twitter とかも結構ね毎日ねつぶやいたりしてるんで、よかったそちらの方も見ていただけたらと思います。ノートの方で各項目ごとのトレーニングプランなども紹介しているノートを販売したり、あとチームマネジメントについて今まで僕が10年以上取り組んできたことをまとめたノートも販売しておりますので、よかったそちらの方もチェックしていただけたらと思います。はい、最後までご清聴いただきありがとうございました。さようなら。